でも松木さんでも若いですよね。あ、磯部っていただくこれ。すげえ兄貴とか書いてある。あの人がグループ炭治郎さんがいてます。炭治郎さん。炭治郎すげえ、あ、LINE のね、グループ LINE ね。の炭治郎さんが写真ね。炭治郎君があったかすげえ兄貴ってちょっとあの辺もビデオ撮ってたけど、ほら、外のほら、夜景とかもさ、全体的にビデオ撮ってる。ちょっとこれ